コンチャンネルです。今日は、島村楽器梅田ロフト店さんに遊びに来ます。これは今日は、ギターいろんなギターあるということでちょっと試しに弾きに来てます。このギター、サウンドメッセ2024で、その日から、並ぶ商品ということで、今日はですねこれジミー・ウォレス、ジミー・ウォレスを、4本弾いていきたいと思います。すごい独特なギターばっかりですけどではまずストラトですか。そうですね、一番オーソドックスな、これはサンバーストの結構のビッグガードで、スラブネックですか。これもうパッて持った感じネックの形状結構独特ですね。なんていうんでしょうねかまぼこの感じですかね、形状でかなり厚みあります。なのでこう引いた感じいつもよりこう手のひらをこうちょっと広げるイメージありますね。では繋いでいきます。いや。ストラトのシングルコイルリアだともうちょいこう細い感じの印象あるんですけど結構太くデカめになります。でフロントセンターにも、バランスいい感じです。じゃあこれハーフトーンで、
ネックの太さもあってか、うん、はい、あのめちゃしっかりなります、うん、はい、骨太っていうか、腰がありますねすごい。ただまあ抜けもしっかりあるんで、結構もうそのまま即戦力で使えそうです、うん、はい。そうですね、まあネックがやっぱり、まあネックですよ、これネックシェイプがすごい完全に完全にあの特徴的ですね。これ指板はローズ、はい、なんだ、普通のローズ、普通のローズですね、インディアンローズだと、すげえ、はい、ただなんか、はい、どうす、逆になんか何年代系のやつに近いとかありましたか、弾いていただいて。ストだと何年代か、このブランドのやつに近いとかえ、ブランド、え、あ、この音ですか、はい、いや、これ結構でも独特じゃないですか。だ近いブランドですか、か、まあフェンダーでこの年代、まあだったら60前半じゃないですかね、この感じは。ちゃんと材の通りな感じですかね。あ、だと思いますよね、見た目と、はい。ただフェンダーよりもっとゴツっていう、そうですね、リアが全然違う、ね、リアがもうフェンダーのリアっていうよりしっかり、まあ一応トーンは通ってるね、はい、だからフェンダーでちょっとリアあの苦手な人いるじゃないですか、うん、そういう人にとってはあのめっちゃ使いやすいと思うね、うん、この、はい、結構みんなリアなんかピックアップ変えてみたりいろいろすると思いますけど、もうこの状態で使えるっていうか、うん、はい、いいですね、はい、あ、これアッシュですか、これ違う、ボディはこれ材が木目結構綺麗、そうですね、綺麗に、はい、まあいろいろ組み合わせてるの、はい、この辺はあれですか、ひらめきで選んだりしてるんですか、らしい、らしい、ひらめきでいや、いいと思う、そういうの、うん、ただ見た感じ足ですね、しかもワンピース、うん、な感じなの、じゃあ次ちょっと次がこれヘッドだヘッドはこれあれですか、なんていうか、ファイヤーバードとかなんか、まあ6連、はい、あ、これめっちゃ硬い、よいしょ、はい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 、すげえヘッドの存在感がすごい。はいはい。綺麗ですね。こんな感じで。で。よいしょ。ちょっと、リアから行ってますね。チューニングします、はい、めっちゃ
あのリアで今行きましたけど、リアのパワーすごいですね、うん、多分今冷房入れたからだいぶ温度変化で、ね、チューニング上がってますっていうあこれでもめちゃめちゃパワーガツンってきますね。だからこのヘッドのでかさのせいか、うん、こうなんていうか生なりもなんかでかい感じしますね、うん、こうあの普通のギブソンより。おガンガンなんかこの辺から鳴ってる感じなんですね。鳴りが生鳴りがなんかギブソンでなさそうな、うん、はい、ちょっともう一遍リアがいいんだ。リアコリーナ、コリーナ、はい、ネックもさ、ネックコリーナです、ね、へー、まあ、オール、はい、面白い。下げたらこういうグリーンも出ます、
アンプ直で弾くと楽しいギターになります、うん、はい、オールコリーナ。じゃあ次、はい、次はレスポール。これはでも見た感じオーソドックス、そうですね、なヘッド以外、はい、これで、全然違うくてこっちはどちらかというと引き締まった、はい、もうまあまあレスポールの感じなんですけど、こっちもっとバーンって全体的になってる感じしました、うん、これ面白い。ジミー・ウォレスで一緒のものなんですか、ね、そうです、ジミー・ウォレスのパフなんで同じなんですよ。ってことは、はい、この材のなり、材というかボディとかネックのなりで、そうです、だいぶこんだけ差出てるとか、はい、全然違うやつピックアップ一緒で、確かにこっちもパワーあるんですけど、どっちかっていうともう本体自体のパワーがあったらこっちは、うん、でこっちはどっちかっていうとレスポールのなんかちょっと粘るような収益っていうんですか、その辺が強調されたサウンドします。
杉って言われて、はい、杉はこれエクスプローラー、エクスプローラーですね。というかエクスプローラーってこのスタンド立つんですね。あのギリギリギリ立ちってますよね。じゃあこれもピックアップは一緒なんですか。はい。おお。まあでもこれでも見た目以上にめちゃ軽いですね。うん、もっと重いギターかと思ったら。こんな感じのエクスプローラー。おお。あ、でもちゃんとここにこの重心乗せれるのがいいですよね。V とかこれができないですよ。うん、はいはいはい。じゃあこれで、これってどうでしたっけ、2ボリュームでしたっけ。これじゃあが、で真ん中が、あ、真ん中、フロントいきます。
じゃあこの辺のギターっていうのは、はい、サウンドメッセ、はい、2024来ていただいたら、まあ、試せるということで、はい、まだいっぱいありますよね、ジミー・ワルツ。まだあります。さっきいろいろ見ましたけど、はい、はい、という感じで、はい、まあ、実際手に取って、はい、皆さんもぜひ聴いてみてください。ご視聴ありがとうございました。